中国の話が一回りしましたので、今回からは中国の周りの国や地域について、扱いたいと思います。今回は香港、マカオ、台湾、モンゴルで、次の回とその次の回で、朝鮮半島のことをまとめて、扱いたいというふうに思います。で、まずはですね、この香港とマカオのお話をしたいんですけれども、香港とマカオっていうのは、実はですね、一つの川、これ中川という川があるんですけども、中川の幅広い河口の、まあ、西と東っていう風に、なんかこう、背中合わせ、鏡写しのようにね、ちょっと大きさは違うんですけれども、香港、マカオっていう風に存在しています。中川っていう川は、こういうような感じの、ね、中国南部の川で、そしてその河口の両端、両サイドが、香港とマカオということになっているわけです。こちらが香港、こちらがマカオです。だからよく例えば旅行のまあ雑誌とか旅行の広告とか見てると、香港マカオ5日間とかね、香港マカオ4日間の旅とかいう風にセットで語られることが多いわけですね。この香港島っていう島があるんですけども、そこあたりからフェリーでよくマカオまで行くことができるので、まあ香港に滞在してマカオに滞在して日本に帰るとか、そういうツアーがよく組まれることがあるわけです。で、この香港マカオっていうのは、まあよく、まあ似たというか、片やマカオがポルトガル領、そして片や香港がイギリス領ということで、もともと外国のもの、まあ、もっともっとずっと前には、中国のものだったんですけれども、まあ、外国が植民地をどんどん作っていくわけですね。ポルトガルも、マカオをね、ちょっと借りるよっていうことで、マカオをポルトガルのものにして、それから、まあ、中国に返したと。香港はアヘン戦争とかアロー戦争の後、イギリスのものになって、そして、中国に返すよっていうことで返されたわけですね。ですので、このマカオや香港はヨーロッパの影響を非常に受けているわけですね。ですので、戻ってきたとき、片やマカオ、片や香港なんですけれども、香港はアヘン戦争とか、アロー戦争、やっぱ世界史の人なので、この辺りですね。あとは日清戦争の後とか、そういったところで、の後、イギリスの直轄植民地となったが、1997年に、返還されました。一方このマカオの方は ポルトガルの旧自治領です。このポルトガルは中国の明っていうね、清の前の明王朝から、マカオの居住権を得て、それからポルトガルが経営をして、まあ、そのまま植民地っていうことになった、そういう町です。で、このポルトガルの旧自治領なんですけれども、1999年に返還されたということです。だからこの元の国を知っておくことは重要です。このこちらがポルトガル、こちらがイギリス、これはパッと答えられるようにするといいと思います。ということで、香港は当然イギリスの影響を強く受けますし、マカオはポルトガルの影響を強く受けるわけですね。それが1997年に突然中国に、1999年に突然中国に返還されてしまうと、まあ
中国というのは共産党、まあ独裁、一党支配の国なので、ね、俺たちの自由や権利はどうなるんだ、俺たちの経済活動はどうなるんだっていうことで、まあ香港の人もマカオの人も不安に思うわけですね。ですので、中国は、この、特別行政区、この香港を、まあ、特別扱いにしましょうと。マカオもそうです。特別行政区ということにして、一国二制度を適用するわけですね。こちらもこちらで、同じように特別行政区で、一国二制度。を適用ということになります。まあ、ただ、中国としては、マカオも香港も、まあ、香港特になんですけれども、その一国二制度をちょっとずつ改めて中国の支配がね、及ぶようには、やってきているところです。そして、この香港なんですけれども、何で、じゃあ、まあ、経済的成長を遂げていくかっていうと、アジアニーズの一つですね、新興工業経済地域の一つです。1970年代80年代あたりから経済的に躍進した、まあ、香港、韓国、台湾、そしてシンガポールの一角であるということですね。で、繊維機械工業そして、中継貿易ですね。で、発展、はい、この中継貿易っていうね、ものが香港に集まってきて、香港から例えば東南アジア諸国に拡散していったりとかね、イギリスとの関係が深いので、例えばイギリスあたりに、まあ、たくさん飛行機が飛んでますし、イギリスの金融シティと、この香港の、その金融の市場っていうのが深く連動しているわけですね。例えばイギリスの、イギリス最大の銀行 HSBC っていう、HSBC っていう、まあ、例えば東京でも羽田空港とかで HSBC のこうなんというか、広告とかたくさんあるんですけども、イギリス最大の銀行なんですけれども、これはもともと香港上海銀行だから、イギリスの植民地系の銀行が元になっているわけですね。ですので、それが現在でも香港上海銀行がイギリスの最大手の銀行なわけですので、元からこの香港とイギリスとの関係が深かったりするわけですね。まあ、そういったところで、この中継貿易、あるいはこの中継貿易の考え方を進めていくと、お金の流れっていうのをこの香港で一旦中継されるわけですね。アジアの金融、貿易の中心となります。はい。マカオの方はどうかというと、マカオは、
まあ、香港のように広さがないので、ここに、まあ、カジノやら、そのでっかいデパートやらをこう集積させて、観光業、あるいはカジノ、今言ったようなカジノで、収益を得ています。発展です。そして、じゃあ、この香港とマカオなんですけれども、この香港のこの島ですね、ここの島のことを香港島と言います。香港は、香港島と、こっちの方を、九龍半島。ですね。この香港島と九龍半島から主に、まあ、できています。ここのことを深海というふうに言うんですけれども、香港は島と半島からなっているっていうことを押さえておくといいんじゃないかなというふうに思います。そして、香港のここ、実は香港と隣接するこの地域が、深圳。深圳ですね、経済特区、中国の経済特区だから、まあ、香港の経済的発展と、まあ、その背中合わせに、中国が経済特区に指定して、この香港との結びつきの中で、経済発展をしようというふうに考えるわけですね。そしてマカオの北、この辺りの町が中海ですね。中海、漢字で樹海と書くんですけれども、これも経済特区ですので、経済特区の作り方に法則性がありますよね。香港のお隣さんね、そのマカオのお隣さん、ですので、こういったところにその外国資本を積極的に導入しようじゃないかとね、そういうことを考えて戦略的にこのシェンチェン中海をその、外国の投資を受け入れるっていうことで、経済特区にしたっていう、こういう戦略が見て取れますね。あと香港のトピックとしては、香港はよく出てくるのが気候の問題ですよね。中国の、まあ、最南端のものなんですけれども、部分なんですけれども、気候としては CW 気候、です。なので、温帯冬季小雨気候です。もうちょっと言ったらもう熱帯っていう感じのね、暑いところなんですけれども、この温帯冬季小雨っていうのは中国の時にもお話ししましたけれども、冬に雨が少ないというよりも、夏雨がむっちゃ降る気候ですね。夏雨むっちゃ降る気候という意味で、冬と夏とのね、差がドカーンって離れているので、冬季小雨っていうことになっているというふうに押さえておいてもらえるといいじゃないかと思います。続いては台湾です。台湾といえばこちらですね。台湾、この中国のお向かいさんの島ですね。この台湾、ですが、台湾に行くと お金、とか、あるいはそのいろんなところに中華民国との表示があるので、中華民国と自分たちは名乗っています。例えばお札とかにね、民国何年〇〇年ね、お札ができた、そのお札を作った年のことを民国何年とかね、お金にも、コインにも書いてたりしますね。で、この中華民国、この中国の中華人民共和国とよく似てますね。それは何かというと、第二次世界大戦後、中国国内の、
中国国内の中国の内戦、きっかけに、中華人民共和国と、まあ、離れて喧嘩別れするわけですね。中華人民共和国、と離れる。けれども中国は台湾の独立を認めない。ということですね。だから台湾も台湾で、俺が本当の中国だっていうふうに言ってるわけですね。中国は中国で、俺が本当の中国だと。中国はお互い中国は一つで、ね、俺が本当の中国だ、俺が本当の中国だって、言って言い合ってるのが建前ですね。そして、この中華民国の側であった国民党っていう、まあ政党というかね、グループと、中国の共産党というグループが戦って、敗れた国民党が台湾に逃れて、中華民国っていう名前を使い続けたっていうのが、その、今、中華民国っていうことを名乗っている。そういう、まあ、歴史があるわけですね。で、地形的なものは、この地図で、表現したいと思います。地形といっても、台湾のね、この地形は単純で、この台湾山脈っていうのが、背骨一本通っていて、そして、平野部は、ここにちょこっとあって、平野部がもう基本あんまりない感じ。で、こういって、こういうような感じですね。だから、耕作ができる、農業ができるっていうのはあんまり多くはないです。こちらの方を、台南平原。と言ったりしますが、名前よりはずっと狭いなという感じです。基本的に山がちな、この辺りも山、この辺りも山っていう山地ですね。で、結構これがこの台湾山脈っていうのが環太平洋造山帯に位置するわけですね。太平洋造山帯、ですので、この山脈の付近、こちらとかこちらで、割とでっかい地震が数年に1回起きて、ニュースでおお台湾とんでもないことになってるなっていうふうに我々がその見るっていう、地震がかなり、台湾、多いなという感じです。まあ日本も同じなんですけれども、地震がだいぶ多い、国です。そして一本引いときましょうかね。この辺りに北回帰線が通っています。北回帰線とは何かというと、夏、夏至の時に太陽が真上から照らすという、まあ、夏の赤道がここに走っているわけですね。で、気候としては南、南端の方にこの辺りですかね。ここから北が、まあ、北回帰線の南は熱帯味が強くなるんですけれども、まあ、海に囲まれているので海洋性なので比較的そこが穏やかになって、しかし雨は多いよということで、こちら、台湾はほぼほぼ、温暖湿潤気候。そして南の南端のこっから先ぐらいに、例えば、熱帯モンスーンであるとか、サバナとかが、ありますよっていうような、そういうイメージです。基本的に台湾降水量が非常に多い国になっています。で、農業は温暖ですので、米の二期作が行われます、ね。
平野は狭いけれども降水量が十分にあって、非常に温暖なので米の二期作が、行われるところです。で、お茶、台湾のお茶結構うまいですね。パイナップル、サトウキビ、バナナ、これはもう沖縄より若干暖かいぐらいですので、こういった作物がよく取れます。そして民族としては、先住の鉱山族と言われる、今も台湾の東側にちらほら先住の民族はマレー系。そしてこの台湾に16世紀以降、例えば明であるとか清であるとか、そして明が滅ぼされる時に明のその、落ち延びてきた人たちがどっと台湾に、まあ、住み着いたっていうこともあって、16世紀以降漢民族、移住です。はい、この16世紀以降、漢民族の中でも、この漢民族の中でも昔から住んでるよっていうような漢民族を、本省人と言います。そして、第二次大戦後、第二次大戦後、この中国の内戦をきっかけに離れた時に、中国で、その内戦に負けた組がまた、この台湾にどっと流れ込んでくるわけですね。これのことを外省人が移住するということになってます。だからこの漢民族の中でも台湾は二重構造がありますよと、ね、本省人と外省人の二重構造がありますよということになっているわけです。鉱工業、これもアジアニーズ、1970年代、80年代、90年代にかけて、そのイケイケで成長してきた国の一つです。工業都市としては、はい、こちらですね、台北、です、はい、台北は、まあ、最大の都市ですね、台湾最大の都市で、自動車などが主な産業として挙げられます。続いて、こちら、この付近にある町が、新築、新住、新しい竹、新築、新住ですね、これが、まあ、最近イケイケな感じで、新しい竹、新築、これが別名台湾のシリコンバレーね、と言われる電子機器産業が集積している町です。そして南の方、この辺りですね、これが高雄、カオシュンと言ったりします。この高雄は輸出加工区が設けられます。
そして、輸出用の製品を作って売るということになるわけです。で、この中国と、で、ポイントですけれども、最近のトピックとしては、中国と基本対立はしています。中国と政治的に、対立する一方、経済的には中国との結びつきが深まります。例えば、台湾企業の中国への進出や、中国からの観光客の増加、はこのアジアニーズの一つとして、急速に経済発展をしたわけですね。で、国土も割とちっちゃめだし、人も多いので、人口が集積しているので、まあ、経済発展しやすいというところがあるわけですね。そのおかげで、台湾は今、今日ネットで見たら1人当たり2万5000ドルぐらいですね。GDP が、台湾が。で、中国はそれに比べるとだいたい9000ドルぐらい。だから、まあ、2.5 倍ぐらい台湾1人当たりに直すと GDP があるわけですね。ということは、台湾企業は台湾に工場を作って台湾人に雇うよりも、中国に工場を建てて、中国人を募集した方が、まあ、安上がりで済むっていうことになるわけですね。言葉も、まあ、同じ中国語を話しているので、まあ、この時に、本省人、外省人がずっと入ってくるので、まあ、台湾固有の言葉もちょっとあるんですけれども、基本は中国語を今喋っているので、ですので、海外進出としては、その台湾は中国非常に容易なわけですね。そして、中国からの観光客も台湾にどっと来ているので、もう年々増えているってところですので、台湾と中国の結びつきが深いわけですね。そうすると、その台湾のその企業、工場経営者とかは、もう台湾は中国の一部の方が良くねっていうふうに考える人もいるわけですね。しかし、この、台湾は中国と喧嘩別れしているので、台湾のアイデンティティを守ろうと、台湾は台湾、中国は中国、別々だっていう人もいる。そして、中国の習近平さんは、台湾に、一国二制度お前も適用してやるから、ね、一つにならねえかっていうふうに今声をかけているところで、非常にもう台湾は今、岐路に立っているわけですね。政治的に対立はしながらも、経済的にはもう一体化しているので、台湾とね、この、海峡を挟んだ、企業の人たちとかはもう一つになった方がいいんじゃねっていうような一定数台湾にそういう人がいるので、なかなかね、その、目が離せない。来年、2020年ですかね、台湾で大きな選挙があるので、その結果次第では、その台湾はガラリと中国にこう寄ってくるとかね、それとも中国からぐっと離れるとか、そういうところが、その、この台湾の人々にもこう、選挙という形で突きつけられているというのが今の状況です。続いては、モンゴルです。モンゴルは中国の北にあるでっかい国、日本の約4倍の面積を持っている、国です。モンゴル、どういった国かというと、かつてはソ連に次いで、2番目の社会主義国になった経緯があります。
なったが、1992年に、社会主義を放棄した。放棄。まあ、それで、貧富の差がね、広がってっていうようなこともあるので、それは後にまとめていきます。まあ、そういった、このモンゴルというのは歴史を持っている国ですよということです。で、地形としては、基本的に、モンゴル高原と、モンゴル高原の南に広がるゴビ砂漠。そして、こちら側にずっと、アルタイ山脈、こういった割とシンプルな、その地形を持っています。で、西が高くて東が低いというような、こういうような傾斜がついていますね。高い、低いという傾斜がついている国です。そして、北の方はですね、かけるかな、こういうような感じですかね。こういうような感じで、DW ですね。霊体の陶器商があって、そして、砂漠がありますので、こういうような感じで、ステップ気候があって、そして南の方は、砂漠気候がありますよっていう、割とこうシンプルな感じですね。地形もモンゴル高原、ゴビ砂漠、アルタイ山脈ね。気候も上から DW、BS、BW っていう風に、どんどんどんっていう風に、3つ3つっていうような感じで抑えられると思います。そして、やはりステップがこの真ん中ダーッとありますので、農業というか、農牧業。これは、羊。馬を中心とした遊牧。上が中心です。そして、高工業。首都のウランバートル。を中心に、軽工業が発達しています。ウランバートルは、このあたり、ですね。そして、生活。生活は、移動式のテントですね。これをゲルと言います。で、生活をしますよと。で、この移動式のテントですね。こういう感じのね、こういう感じの移動式のテントで生活するんですけれども、これのことをゲルと言います。そして、モンゴル人っていうのは、まあ、別に国境があってもゴビ砂漠で、その南に中国のそのモンゴルエリアですね、内蒙古っていう、内モンゴル自治区っていう、こちら中国の方にもモンゴル人たくさん住んでいるんですけれども、この内モンゴルの、このゲルがですね、中国では、パオと言われるようになるわけです。だから、中国語でパオ、ね、モンゴルの言葉でゲルというふうに言います。あとは宗教的、あるいはその人口的な、社会的なものとしては、宗教は、
内モンゴルと同じくチベット仏教が中心で、もう人口といえば世界でも有数の、低い人口密度です。だいたい平方キロメートルあたり2人とか 1.9 人とか、こういうようなデータが出ます。それでこの先ほど1992年に社会主義を放棄と言いましたね。ですのでモンゴルは資本主義に転換をして、産業を育成して外国資本を導入してっていう風にしようとしたんですけれども、なかなかその産業も成熟してないので、そのお金っていうのがそのこうたくさんのものを生産して国民に広く分配できればいいんですけれども、人口規模も少ないし、だから、集約もできないし、その産業がそのそこかしこで発展するっていうような、例えば貿易に適した港とかも内陸国ですので、あるわけではないので、なかなかこの社会主義を放棄した後そのノートでこの後続けて書いていただければいいんですけれども、貧富の差が、極端に拡大ということになるわけですね。ですので、例えば外国資本を導入して工場を建てたはいいと。で、工場を建てて、その労働者を募集して、労働者はそこで、働くんだけれども、ただそのモンゴル製品を周りの国が、例えば中国やロシアがバカバカ買ってくれるかっていうとそうではない。売れ残って企業が倒産してしまったりとか、そうすると労働者にお金が回ってこないっていうようなこともあるわけですね。あるいはその外国資本をせしめて、うまいことやって、自分だけは声太るっていうような人も、悪い人の中にはいるわけですね。まあそうすると、その、貧しい労働者階層あたりにはその子供が生まれてそれを育てきれないって言って、捨て子になって、それがマンホールチルドレン、マンホールで生活するほかないと、子供が固まってその雨露をしのげるマンホールの中にいるというような、などの社会問題が発生、してだいぶ経ちますよということですね。今はもう少し経済的には上向いてきたかなっていうところですけれども、まだゼロではないでしょうね、というところです。今回は中国の周りの、香港、マカオ、台湾、モンゴルの話をしました。次回は朝鮮半島の話をしたいと思います。今回はここまでです。